人間の負の感情が呪いの源になる。別も知らず恵みなんて名前を付けた父親はどこかでのうのうと生きている。現実のみが平等に与えられている。悪人が嫌いだ。さらちんで想像力の感受性一番に生きるし。疲れた。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。疲れた。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。両親に従って人を助ける。強くなる。そのためなら何だって。ここまでだな。何秒気を失ってた。不平等な現実のみが平等に与えられる。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。不平等な現実のみが平等に与えられる。
因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。自分の良心に従って人を助ける。Understood.一丁前に息をしやがる。自分の良心に従って人を助ける。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。疲れた。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。不平等な現実のみが平等に考えられている。疲れた。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。辛酸、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。強くなる。そのためなら何だって。
俺の性別も知らず「めぐみ」なんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。 Your team destroyed a turret. 自分の両親に従って人を進め Request backup. Okay. Launch attack. Slain. 悪人が嫌いだ。さら地味では一丁前に息をしやがる。